お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はねこのバルーンデッキをね使っていこうかなと思います。で、まあ、今バルーンがね結構熱い環境っていうのかわかんないですけども、まあバルーンがよく使われてます。なんか巨助入りのバルーンであったり、まあ巨助がない高回転のバルーンであったり、まあ前ねこうサマーイーストゲームっていうのが、まあ今も大会置かれてるんですけど、まあクラロワ裏リーグみたいなこう呼ばれ方をしてるんですけど、その時に僕がねバルーンランバーバルーンを使ったりだとかもあり、まあバルーンがまあなんかあり結構いますっていうので、今日はその中でも親衛隊がねいる親衛隊バルーンっていうものを使っていこうかなと思います。でちょっとマルチでもいいんですけど、スケドラ11はさすがに可愛すぎるなと、はい、さすがにねいじめられちゃいそうなので、今日はグラチャでね勘弁してくださいと、いったところで、今日やっていきます。さあチャンネル登録ねまだやってない方はぜひぜひよろしくお願いいたしますと、というわけでやっていきまーす。親衛隊バルーン。なんかいつかかな、もう親衛隊の全盛期に鬼入りましたよね。親衛隊バルーン。なんかもうみんなこれみたいな。みんな親衛隊バルーンみたいな感じで、なんかいつかめちゃくちゃ流行ったんですけど、まあ、いつか覚えてないですね。親衛隊が出た時なのか、でも親衛隊なんか出た時そんな強くなかったイメージがあるんですね。親衛隊が多分強化されたんですかね。ちょっと覚えてないですけど。で、トリトン、エレキにずっとビリビリさせられて、一回も殴んないんですよ、あいつ。なので、今みたいに雪玉打ってね、なんとか活躍させました。本当に。大変な子です。というわけで、エレキダクビリ。わかんないですね。ネクノはわかんないですが、まあ、一旦飛ばしましょう。なんか、基本的に本当に親衛隊出して、まあなんか、スケドラセパでもいいですし、コウモリセパでもいいですし、こう相手がね、こう空ユニット咲いたら、こんな感じで、こう、あれですね。バルーン飛ばしてもいいかなと思います。さあ、ここはトリトンが優秀ですね。トリトン優秀で、まあ逆サイが痛いので、これ雪ダム打ちます。あー、めっちゃいいタイミングのバレルだけど、たまたまトリトンが殴りにかかった。今のトリトンやばいですね。殴るまでが早かった。さあ、という感じで、このインドを無視したいっすね。これぐらいならできそう。フリーズ来たら怖いですけど。さあ、メガナイト、ネクロはバルーンですね。さあ、バルーンですね、相手も。ということで、まあ、一旦ギガ削り。で、まあ、これはもうノックバック、雪玉ないので、トリトンも今ないので、まあ、ダメージ受けちゃうんですけど、こう、まあ、無理にね、カードに守らないっていうのがね、結構大事になってきますね。クラロワにおいて、やっぱり。カウンターが結局大事なので、こういうのもね、もうダメージ受けていいです、正直。ダメージ受けていいんですけど、まあ、その代わりエリアードを取ると言いますか、まあ、この後の攻めを頑張っていきましょうという風になります。で、一旦もう親衛隊出しちゃいますか。ネクロが若干厄介ですね、ネクロが。まあ、バルーンの爆破とかで、ええ感じにやれれば、ちょうどいいんですけど。で、正直左サイドバルーン飛ばせば落ちると思うんですけど、一回落としとかないと、このデッキ、中型スペルがないんでね。一応ディガーがあるので、なんとかなりそうですけど、一旦左落とします。で、雪玉まで打って、さあ、バルーンの爆破だけでも届けば、まあ、なんとかなるでしょうと、言ったところですね。さあ。で、ここコウモリ連盟して、なんなら右も親衛隊で守って、まあ、バルーンは守れないんでね、これ一回我慢します。で、またディガーを飛ばして、一旦タワー折れれば、まあ、満足ですね。一回タワー折れれば、OK。で、逆サイドにバルーン飛ばしつつ、さあ、インドラにね、雪玉打てればいいんですよね。これトリトンで引っ張っちゃうかな。トリトンで引っ張って、このエレキをこっちにやって、オッケー。これによってバルーンが入ったかわかんないですけど、あの左もめっちゃいってる。で、トリトンがダックプリ引っ張るので、コウモリ落として、オッケー。で、あとは、まあ、相手はバルーンだったので、しっかりね、こう、芋って、危ない。こう真ん中バルーンがワンチャン来るぐらいですね。バルーンじゃ、あれバルーンなかったっけ、あれ俺の勘違いかな。メガネンとコカツか。普通に。待って、覚えてね。普通に忘れた。で、ワンチャントリトンで引っ張れたらいいな。スケ出る前に。オッケー、引っ張った。これスケドラで処理。エレキが邪魔してきましたね。けど、エレキ咲いたので、もうインドしかないですね。相手はインドしかないので、ここで、バルーンディガーからの雪玉が回って、まあ、雪玉打って、勝ちかなっていうのが、こう、見えましたね。さあ、というわけで、まあ、親衛隊出して、相手がやっぱ対空というか、ユニットを咲くので、まあ、そのユニットにもよるんですけど、それが対空ユニットだったら、基本的に逆サイバルーン飛ばすのが僕は多いですね。で、もし対空ユニットじゃなかったら、まあ普通に考えたら、相手は手札に対空ユニットとか、まあ持ってるので、そしたら、まあバルーンを飛ばさずに、こう、スケドラ一旦セパだったり、まあディガーだけだったり、まあコウモリ流すだりとか、まあなんか親衛隊セパして一旦様子見れるのが強みですね。
まあ、しかもその後ろにコウモリだったりスケドラだったりこうセパできやすいね、ユニットがまあいるっていうのがこのバルーンデッキのね強みかなと思います。しかもまあ初見殺しにもね、なりますんで、とりあえず親衛隊出して様子見するっていうのがいいかなと思います。さあというわけで謎にマッチングが長いですね。本当に特に話すこともないんですけど、まあ一つあったらが、今日動画撮っててとか動画撮り始めてて、こうあっちいなと思ったんですよ。いつも動画撮るときに雑音、扇風機の雑音とかたまに入るので扇風機を切ってね動画撮るんですけど、こういつもにしてはなんか暑すぎるなってあったんですよ。まああっちいんですけど、いつもしてはあっちいなと思ってエアコン見たらエアコンがまあ切れてたんですよね。で僕の記憶としては今日エアコン切ったつもりなくてずっとつけてて、あーでもなんか机の上からゴソゴソした時に、あーなんか当たって切れちゃったのかなぐらいの感覚だったんですよ。でこうまたねこうエアコンつけてちょっと立っててさ、またなんか暑いんですよ。でまた見たらエアコン切れてるんですよ。やばくないですか。2回も1日の中で2回もエアコンつけてるのに切れてるんですよ勝手に。ホラーじゃないですか、マジで。しかも一人暮らししてるんで、そういうの弱いんですよね。無理なんですよ。怖い系。なんか昔からというか、中学の時かな。僕、暗いところがすごい苦手なんですよ。で今はまあ、だんだん慣れましたけど、まあ今も嫌いっちゃ嫌いですけど、中学の時、マジ暗いところが無理で、学校帰りというか、夜遅く帰る時、僕はなんか家の周りが田んぼなんで、田んぼ道なんですよね。基本的にどっかから帰る時が。そう、なので、なんか、街灯がないんですよ。街灯がないってもう罪で、地獄なんですけど、これもディガーっていう、あ、これ逆でしたね。コウモリいたから。持ってーねー。あ、でもビビ出したから。これ、右落ちますね、多分。さあ、というわけで、そう、暗いから、わざわざこう、大回りして、なんかね、田んぼ道で帰らずに、なんか街灯がある、ちょっと大通り出てね、ちょっと遠回りして帰るみたいなことをしてたぐらい、まあなんかね、若干怖がりな部分があるんですよ。まあ、暗いところが怖いみたいな感じですね。普通にホラー系の、なんか、普通にドラマとか、ドラマって言ったらおかしいですけど、なんかそういうのは別に全然嫌いじゃないですね。一人だったら見ないですけど。一人だったら見ないですけど、まあみんなといたら、ああ見よう見ようみたいな感じで、まあノリのね、ご了承をしていくタイプの人間なんでね、ちょっと今日そういうことがあってね、若干怖いですね。一人暮らしなんで本当にどうにもできないですね。なんかそういうことがあるとお風呂とかでちょっとね、こう意識しちゃいますよね。はい。なんでまあ皆さんもね、まあでも一人暮らしできてるんで、まあ大丈夫なんでしょうって感じでは、あります。はい、という感じで、もう右側折れそうなので、僕はこう守って攻めすぎなければ勝ちなんじゃねって、相手はエレキポイズンメガゴでしたね。なんだ、あ、ラムですね。これキング起動できるかな。マスケがダメージ与えたので多分キング起動できないですね。ミスったな。普通に生き玉で守ればよかった。でラム咲いたのでなんとなく逆サイバルーン飛ばします。でメガゴもあるんで、こうベビーメガゴエレキいうのですね。なんだこのデッキ、わかんないですけど、ちょっとカウンター来そうですね。カウンター来そうで、でも左のタワーを僕見てもらえるとダメージそんな受けてないんですよ。なので、ここで気持ち許容します。気持ち許容して、いい感じの防衛で耐えます。よし。で、親衛隊セパして、許容しすぎたかな。痛い。でもエリアードは取りましたね、間違いなく。で、ここの相手はまあラム無理してますし、しかもトリトンがいるんでね。ここ押さえて、これまあ、右側ディガーかな。右側ディガーで左バルーンだと思うんですけど、まあとりあえずね、ユニット出しつつ、からの左に、あー、オッケー。エレキで拾われるから、一応行き玉で、新体殴れ。オッケー、新体殴って落ちて、そしてバルーンが、ポトン、さあ落ちる。いや、ナイス。まあこれがね、新衛隊の強みですね。なんか思ってる以上に、新衛隊、数のね、ゴリ押しで、意外と刺さるもんなんですよね。親衛隊だけでも。なので、こう、ラバとかにも案外、こう、親衛隊出すと、親衛隊が刺さって勝てたりとかも、まあ、よくある話ではありますね。よろしくという感じでございます。とりあえず親衛隊を出せれば、まあ、なんとかなります。さあ、この人はね、なんか、こんな感じの名前の人いっぱいいるんですけど、多分、バルーンなんですけど、アイゴレか？ホグか？ホグクロスバルーン。三重士はですね、まあ、親衛隊があればなんとか戦える気がするんですけど、親衛隊が今なくて、ここのね、ちょっとマスケットが、まあ、なんとか戦えはしそうですね、これ。親衛隊早く出したい。マスケ竹取るな。お前、マスケ竹取るな。オッケー、でけえ。このマスケが竹取ってないのはでかいのと、このコウモリがね、いい感じに働いてますね。さあ、というわけで、どうしようかな。ハンターがいるので、相手がハンターを抑えてくれると嬉しい。
ハンター避け。ハンター咲いたらもう単体バルーンで弾落ちる。あ、待って、めっちゃ刺さってる。めっちゃ刺さってるけど、相手ハンター出さないですね。いい許容をされていきましたが、まあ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 、一回ね、このダメージはでかいですね。まあですけど、マジでワンパンされる可能性あるんでね、三重士には気をつけたいですね。で、ハンターマジで咲いてくんねえかな。ハンター咲いてくれたら勝ちなんですよね。さあ、アイゴレから丁寧に立ち回れますと。スキドル2発風で三重士という感じですね。で、まあここは、マジで三重士に直接親衛隊を与えることさえできれば、正直そんな怖くないんですね。なんか親衛隊はスパーキーとか三重士とかに意外と強いので、で、ここで、あれですね。そう、低めコウモリも無双します。相手多分タルババ？タルババとかの三重士なので、僕が使ってた、あ、違うな。ファイブあんのかな？ワンチャンファイブもある三重士ですね。まあでもちょっと、まあまあまあ、とりあえずね、ディガーも飛ばして、いや、強い。マスキが強い。そして、いやー、ここはコウモリがやられちゃいますが、左も刺さると。いや、でかいですね。いや、バルーン飛ばしていいけど、さすがに体育あると思うんですよね。だから暇なんでトリトン出しちゃったんですけど、これやばいっすかね。普通に負け筋か。これ逆サイ三重士。いやー、固めてきそうですね、フル。フル固めの三重士は僕はどう耐えるかって感じなんですけど、まあ左下からまたね、流して、あ、ファイブをやっぱありましたね。ファイブウッド三種ですね。さあ、やはり。さあ、ここは、まあ、気合で耐えます。気合で。で、これマスケさえ処理すれば、オッケーオッケー、コウモリ無双してますね。で、ハンターがいますね。ハンターがいるんですけど、まあ、こんだけごちゃごちゃしてればきついでしょっていう感じで、まあ、飛ばしていきますね。いや、ハンター2発フルでね、バルーン落ちちゃうんですよね。しかも、この雪玉によってワンチャンやばいですね。まあ、なんで、このロイグも守れないんで、守んないですね。守らずに、ここで攻めマスケして、タワーを落としとくと、このね、1700を落とされなければいいので、このね、最後のマスケの判断は結構良かったんじゃないでしょうかと、いった感じで、勝ちですね。いや、バルーンじゃねえな。三重士に、勝てるのはね、結構でかいですね。なんか本当に、足遅いのが、一応トリトンとマスケットが足遅いので、三重士出されたタイミングで、こう、ケツからね、まあ、出して、こう、ま、相手の三重士が橋まで歩いてくるのを待ってから、こう、バチャンと。表現むずいですけど、三重士2体に、あの、親衛隊ね、ドサッてあげ、与えてあげると、まあ、結構綺麗に、ね、守られるんじゃないかなと。思いますといったところで、今日はね、こんな感じで終わります。皆さんもぜひね、あの、このデッキでも結構キョスケバルーンと形は似てて、まあ、若干違うんですけど、なんか、キョスケを親衛隊にしたみたいな、ほぼね、まあ、若干違いますけど、なんで皆さんもぜひ自分のデッキの、まあ、言ったらメガナイトだったり、まあ、キョスケ使ってるよとか、まあ、そういう感じの人はぜひね、その枠を親衛隊だけに、親衛隊に、まあ、変えてみるだけでもね、面白くなるんじゃないかなと。思います。というわけで終わります。よければチャンネル登録、高評価、コメントのもよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。